初です。この開幕戦の路面です。かなり強く雨が降っていて、ロニー・クインタレッリは1コーナーちょっと曲がりきれませんでした。これによって開幕戦3連勝を狙います近藤レーシングビヨンビルドハイムが2番手に浮上してきました。おお、ビルドハイム、ビルドハイムトップ、近藤レーシングいきなりセーフティーカーがピットに入った直後にトップに浮上しました。というよりデンソーはですね、ちょっとペースが上がってないんですよね。レーシングあっぱれマッチ監督、声なき声を上げました近藤雅彦。JP オリベイラ、安田博信、素晴らしい仕事をしました。なんと近